マヒコさんとシェイク飲んだ飲んだ。アーヤがいいの。ありがとう、今日も見てくれて。昨日あったんですよ。あ、そっか、昨日あれか、マキコさんのインスタライブで配信してたけど、昨日会えたんですよ。さすが早いですね。マグカップ早く欲しい。買ってください。直球すぎ。グッズ買ってください。 T シャツ欲しかったよねってすごい言ってたんだけど、いろんな人に、スタッフさんとかにも。今回はマフラー、タオルとマグカップだけなんですけど、ぜひゲットしてください。買ってくださいとか言って。でもタオルっていいよね。タオル使うことない、結構あの大きさのタオルって。普通にお家とかでさ、手拭くときに使うタオルとかってあの大きさじゃない？ちょっと出かけるときは、私はあの大きさのタオル全然持ち歩くんですけど、もうちょっとちっちゃい人がいいかも。いる、ちっちゃい人がいい、ちっちゃいのがいい人がいるかもしれないけど、あのくらいのフェイスタオルってさ、まあ、今はなんかライブとかもないから持っていけないけど、お家とかでも使えることない？タオルって便利よね、いくつあっても。使うのもったいない。あれ可愛いかな。絵は私が描いたんですけど、あのユーナオのあれロゴはなおちゃんが描きました。描きましたというか考えました。あのキャラクターのポイントはどこですか？なんか最初グッズを描かないといけないってなった時に、どうしようって喋ってて、じゃあ言うの絵描いてよって言われて絵描くことになったんですけど、予作の間じゃない、どっちかというと、あの私が前に生誕 T シャツで描いた絵に近いかな。あれもなんかツインテールのキャラクター、なんかツインテールのイメージあるかなと思って私がねで作ってたんですけど、それをちょっとあの時はハートの独占権の帽子かぶってたんですけど、ちょっともう最近やってないので、最近ハマってたあのキラキラのゴム、星型のあれつけました。でなおちゃんのやつどうしようと思って、でもやっぱなんかピアスが特徴的だなって思ったからピアスつけようと思ったんだけど、ピアスを描くってなると耳をつけないといけないなって思ったんだけど、なんか耳難しくて、あの角をつけました。そこにピアスつけたの。なおちゃんのやつの方が可愛く描けてお気に入り。キャラクター名前ない、なんかイメージっぽいのにしました。で私はそのパステルのピンクにしようって思ってたから、自分の方のキャラクターをでピンクにしてたんだけど、パステルピンクね。なおちゃんのやつこれ絶対あのパステルの紫にしようって思ってたところに、なおちゃんから紫がいいって来てたのでちょうどよかったです。ぜひゲットしてください。あとは T シャツ、昨日私たちが生配信の時に持ってた T シャツと、あとは普通に SK 全体のタオルもあったかな。グッズはマグカップの写真は
人で決めました。アッキーいなかったね。いや、そんな早く実現しない、もう決まってたから。あのアッキーの話してる時はもう全然10周年のグッズ決まってたから、10周年、12周年のグッズ決まってたから、これからです。マグカップ、マグカップたまないよね。ぜひ冬、これからの時期使ってください。スピンかな、そう、スピン、だってお風呂上がりだもん。ニコちゃんも来てんの？あら、だってこの前言ってたもんね、ショールームフォローしてるって。マグカップもったいなくて使えないよね。だって使って、お腹すいた、お腹すいた。食べてないよ。食べるものないし、水飲んでます。あ、そう、ティフも出ますよ、楽しみにしててください。それも3日かな、だから私は結構3日のチケット買ってたらいっぱい見れるよ、私のこと。会いたかったと、パジャドラだっけな、パジャドラと、あとティフ、あの投資券持ってたらティフも見れるみたいなので、ぜひ見てください。あ、そうだ、自分のとこで告知じゃないわ、言ってなかった。私は会いたかった公演とパジャマドライブ公演とリセット公演に出ます。なんかさ、パジャドラ私出たことないからさ、昨日何出るのって聞かれて、配信でパッと出てこなかった、馴染みがなさすぎて。ぜひ見てください。会いたかったはもういつぶり、何年ぶりって感じ。研究生の時にやってたので懐かしいです。会いたかった公演と、あとリセット公演はもう一番思い入れのある公演です。まあ、どの公演も思い入れあるんだけど、やっぱ初めて自分が正規メンバーとしてステージに立った公演なので、リセット公演は本当に大好きだから、またできて嬉しいです。リカちゃんもマキコさんもいるので、おジュリはちょっと一緒に出れなくて残念だけど、リセット公演、パジャドラは本当に初めて。でもなんか本当パジャドラはもうアイドルの原点みたいな公演じゃないですか、初日から始まって。だから嬉しいです、できて。そう、好きな公演だったから嬉しいです。ユニットはお楽しみに。なんだと思う、パジャドラは本当に未知だよね。結構天使の尻尾とか、あと何やったことあるかな、テモデモとかやったことあるかも。リセットも楽しみ。リセットは私結構
長いことやってたんですよ。リスタート名前は違うけど K2 でも同じユニットとかは違うけどね、同じ音楽やってたので、だからまだ馴染んでると思う体に。だからまずそう覚えないといけなくて、いろいろ会いたかったを覚えたりとか、パジャドラを覚えたりとかしてます。リセットはまだ 手につけれてないけど、楽しみ。でも立ち位置がね、やっぱり愛知スカイエキスポでソーシャルディスタンス気をつけながらやるので、変わるんですよ。立ち位置なんてさ覚えてなかったんだけど、当然当然覚えてなかったんだけど、それもいろいろ変わるので参考へ覚えます。あとティフ、ティフはまだ全然知らない、何するか。そうなんです。マキコさんとはまさかの2公演一緒という、初めてあくびみたい。嘘、結構最近ショールームであくびばっかしてるよね、眠すぎて。他にこれ出たかったって声は、結構満足ぐらい全部好きな公演だったよ私は。今やってない公演、今やってる公演はさ省かれてるんだけど、やっぱりちょっと懐かしの公演が多めなので楽しいです。選挙見たかった。リセットも出てリスタートも出たらちょっとすごくない。同じユニットは違うけど同じ公演だから配慮してくれたんだと思います。やっぱりもうリセットは数少ないので SKE の売り面は、だから K2 は私だけかな、リセット出るのは。だからリスタートはもうほんと K2 メンバー中心にって感じだったよ、メンバー見たところ。そうそうそう、どっちも好きだけどね。だから私今回 K2 メンとさあんま公演出る機会なくて、それはちょっと悲しい。まあいつも出てるからこそ、まあ、違うメンバーと出られる楽しみもあるけども、だからパジャドラでオシリンとサキポンだったかなと一緒に出ます。ほんとそれぐらい。リセットはもうジメスメンバーかだった。だからレアかも、逆に全部見てくださいお願いします。全部見て、そう、オシリン、オシリンと出るよ、パジャドラ。どの子が一番楽しみ？全部楽しみだよ。いや、リセットは激アツですね、個人的に。ジュッキーちゃんにどれだけ馴染むのか楽しみ。いや大丈夫だよ、任せて、馴染むから。あとマヒコさんと髪の毛暗くする約束してるから。今だけ限定明るい髪の毛だから、もうそれもあったからちょっと最後じゃないけど
暗くなる前に、あ、ちょっと明るくなっとこうと思って今は明るいです。フレッシュだよ、そんなフレッシュでしかない。みなるんたち言ってた、え、本当みんな言うよね、やっぱり。なんか別に強制とかじゃないんだけど、やっぱりさ、昔の公園とか、昔の公園で明るい髪色に馴染みがなさすぎて想像がつかないから、みんな多分暗くしなきゃっていうのもあると思う。楽しみ。これで質いいんだと言ったっけ、そんなこと言ったかしら、そんなこと。大切なもの失った。一回やったことあるんだよ、知らないだろうけど。ごめんね神よ、どうぞ許せたら。一回やったことあるの、ワンハーフだけど。私は悪い女です。あと1ヶ月後ぐらいかな、楽しみにしててください。こんな感じです。お知らせは、リセットとリスタート同じ数だっけ、ちょいちょい違う。東海ラジオ、あ、聞いてください。あの感謝祭だよね。そういえばさっき青海さんのカメラの感想直接、そう、あのね、話したかったんだけどもうすぐ出ちゃって、終わった後に会えなかったんですよ。で連絡しようにも、あの連絡先知らん、分かんなくて、意外とみんなのラブリンとは話したかな。まだ会えてないですあれから。え、ぜひ話したいこといっぱいあるよ、ひなのちゃん。どの曲良かったって聞いてた。これは直接後で本人にも伝えようと思うんですけど、ホライズンが一番良かったです。ラブリーの部分にエゴさんのこと書いてあった。ありがとう。ホライズンするの、めっちゃ良かった。ホライズンが一番良かったもんだって。全体通して。ひなのちゃん良かったな、しかも。ひなのちゃんのホライズンが良かった。
うん、私はね上から見てた、2階席みたいなとこから見てました。ホライズン折り面だからね、一応私歌ってないけど、折り面の割に折り面の割に歌ってないけど折り面だよ。あとあれも世界が泣いてるなとか、私多分もう2年ぐらい歌ってないと思うんだけど、折り面、折り面です。ホライズン、ひなぴょんも良かった、えなたも良かった。えなたはね、何の曲良かったんだっけ。え、なんかちょっと待って、思い出せない、思い出せない、思い出せない、思い出したら言います。え、でもなんか大人になってた、えなたん。えなちゃん大人になってたな、ちょっと見ないうちに。彼女がいるは意外だったな。でも確かに彼女がいる、あのキミちゃんがめっちゃ良かった。え、ゆうゆうは私だから公演も多分一緒に出たことないよね。あれあったか、あったらめちゃくちゃ申し訳ないけど、あんまり一緒に出る機会もなくて、あ、なんかちゃんと踊ってるところを見たことがなかったから、なんかめっちゃ好きな踊り方してた。よかったな、踊り方が好きだった。何の曲でセンターやってたっけ、何の曲でセンターやってたっけ、ゆうゆうって。曲名がほんと最近出てこないんだよね。あ、キスポジだ、キスポジ、キスポジ。やっぱなんか若い子のさイメージあるからさ、あ、この曲なんだと思ったけど、カナリア良かったね。そう、歌詞も出てこないし、本当本当あれな。カナリア良かった。あとあれなんか良かった。ちょっと待って、本当出てこない。こんな感じでいっぱいいろんなことを考えながら見てました。普通にアイドルファン目線としても見てたし、アイドルファン目線として見ようっていうつもりで言ったんだけど、普通にやっぱメンバーとして感情を移入する部分もあったし、あ、自分がライブ考えるんだったらこうするなっていうのも考えながら見てた。めちゃくちゃいろんなこと考えながら見てた。楽しかったです。だからに詩人が来て湧きました。私も湧いた。あれ良かったよね。無意識のロンリバン好きだから嬉しかったです。
はしご頑張ったのに、そう詰めすぎ予定詰めすぎ。コント劇見て、キングセコイ見て、なんだっけ、カミフレ見に行きました。あ、分かるよく間に合ったね。そう、超急いだ。ハードスケジュールだった。12周年公演も全部全公演見そうね。急に無理だよ。私も一応アイドルとして参加するんだから、それはちょっと申し訳ない。お仕事できなくて。お仕事はするけど、お仕事はできません。それはすみません。ちょっとお客席でめちゃハードやん。踊ってみて、踊って、じゃあ1日にさ2回同じ公演やるならいいよ。違う公演やるからね。ちょっと私にもさすがにちょっと頭の整理が必要だわ。頭の中の整理が必要だわ。そういえばアイドル撮ったにはやばすぎ。結構真面目にアイドルしてるんだけど、真面目にアイドルしてます。めちゃくちゃ真面目にアイドルしてる。でも1日に2回違う公演するのは、まあ、コンサートとかではあるんですけど、本当に全く違う公演だから逆になんかあれかもね。やったことないか分かんないけど、1日に同じ公演2回公演して、1回目と2回目でポジション違う方が結構混ざりそう。え、リセット楽しみ、嬉しい、ありがとう。え、朝の9時に公演始まったら大丈夫？え、本当にそれが一番心配だよね。朝の9時に公演ってことさ、普通に考えたらさ、何時に起きるんだろうっていう。そんな感じ。真彦さんにモーニングコールしてもらおう。超早起きだったらか、真彦さん家に泊まろう。それが一番いいよね。
それがいいかと思って、ソファーで寝る。最近のどんちゃんの情報教えて。え、どんちゃん本当に会ってない、元気？でもリセット出るんだよ一緒に、楽しみ。しかもリセットっていうのが面白すぎない？めちゃくちゃ楽しみ。どんちゃん、楽しみです。ポジション予想とユニット予想で1ヶ月生きていけるだって、よかった。それはすごいいい楽しみできたね。予習して。映像倉庫とかにあるよ。そっか、DMM のアーカイブとかにも入ってるのか。森の中、振り回されて。ドゥドゥドゥ、ドゥドゥドゥ。いつだったが一番楽しみだって。それは楽しみ。カメフラのルビーです。ナイキのフィギュア、私フィギュア一回やったけどさ、あれ配信してなかったからね、ほんと現場にいた人だけやったよ。幻のナイキのフィギュア、ミナルンさんとやった。なんで配信なかったの？そういう公演だったから。イオンカードの公演、特別公演でやりました。あとなんだっけ、日暮らしの声か。
しみです。すっぴんだよ、もう12時前だもん。だって眠いです、全然眠い。あと10分ぐらいで消えますので、あくびかわいすぎだった。あくびってもしてたらあくび出れてきた。消えないで、いや消えるでしょ、逆にびっくりするわ、消えなかったら。今日のエゴちゃん、死ぬと目が大きいね。そんなはずない、だってすっぴんだもん。あくび少しですか。首のスクショどこに使うの。素朴な疑問、いや素朴な疑問だよ、疑問です。映像止まってるかと思ったってよく言われる。この前イノシシに出会いましたよ、だって。すごい、写真撮った？明日はそう、映画マニア。アイスの未新作リンゴ食べた？食べてない。なんかさ、コンビニ行ったらアイスの実さ、なんかいろんな種類あったんだけど、トウモロコシとかあった、食べなかったけど。でもやっぱ普通にあれが好き、ブドウ味が一番好き。で、そうそう、トウモロコシとかぼちゃと紫芋みたいなのがあった。めっちゃ種類あったよ。そう、ブドウと迷ってなんだっけ、カフェオレみたいな、白いカフェオレみたいな何した。ルーちゃんもアイスに好きだね、だってかわいい。ルーちゃん一緒の子になったっけ、あれだ、リセットだっけ、パズドラは一緒じゃなかったっけ、リセットか。楽しみ。ミナルンさん、ミナルンさんとは出ないです、一緒に出ないんですけど、あの今度6日に K2 コンやるので見てください。なんか可愛かった、ブログに書いてるの見た。お友達公演だって、6日はミナルンさんの。楽しみ。
出ない、一緒に。え、本当にね、 K2 メンバーと出ないんだよね、公演。その分楽しんできます、6日とあと 16?16 も出るので。友達増やして大丈夫、友達だから。 SK のメンバー友達だから。6日うるさそう、楽しみそれは褒め言葉として受け取ってよろしいでしょうか。ね、100うるさいです、すいません。それは絶対うるさいです。とりあえずだから一番近い公演6日かな、とりあえず12周年の前に K2 公演がありますので、ぜひ。ぜひ。そうだよ、みんな忘れてたでしょ、普通に公演するから。まだチリさんと最近会ってないです、もうずっと会ってないです。2ヶ月ぐらい会ってない気がする。あと16問出る。電話してない、最近。あ、そう、あれも出るよ、あの SK のショールームも出るので見てください。でも結構先、10日とかだった気がする、確か9日かも、もしかしたら10日か9日かどっちか、そこら辺に出ます。 SK のショールーム配信も出ますので、ぜひ見てください。10日でした、すいません。飲み物出るとダメです、それはマヒコさんに言ってください。あの後しっかりスタバ飲んだけどね、一緒に。新しいのじゃない、新しいの変わる前に飲んだ、最後に。今日ハンバーグ食べたってメール来てた、しっかり食べてんじゃん、しっかり食べてるな。ということで、あと5分、あと4分ぐらい。勝手に終わる。
だって切れるのも12時になったら。たくさん配信してくれてありがとうっていいよ。いいよ。あ、グッズ買ってくれてありがとう。使ってください、ぜひ。お、最後に来た。これミラーボールで配信終わったら面白いね。キャラクターの名前ないです今んとこ。今日も配信すると思ってなかったね。ドラマ終わったから始めた。マークカップだから T シャツのサバイト、うん、マークカップだと思って考えましたよ、ちゃんと。すごいわらび餅食べたくなったよね。あと2分で消えてしまう。自分次第で。お。え、ハロプロの、ね、特集見れなかった。普通に YouTube 見てたわ。 YouTube でアイドル見てたわ。おやすみ。いつ配信切るか分かんないから先にやっとく。おやすみ、おやすみ、おやすみ。確かに最後まで配信するのめっちゃ久しぶり。おやすみ。切れなかったりしてだって。切れますように、ちゃんと切れますように。本当早く切ってくれないとずっと喋っちゃうから。